今回は終盤の綱手と桜ちゃんの二人が仮でも本体の10分の1しか呼び出せない勝湯様おかしくない？について読者の反応集をご紹介します。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。それでは本編どうぞ。のとなめくじ。綱手と桜ちゃん二人が仮でも本体の10分の1しか呼び出せないとかこの子なんかおかしくない？カエルの里と蛇の里では千人の修行ができるけどこの子はやれるのかな？千獣一族はナメクジと契約してる説がある。修行したら無様みたいに分裂できるようになりそう。ナメクジ千人って一致じゃない？ヒーラーだけどそれはそれとして攻撃できないわけでもない可愛いナメクジ。回復系ナメクジ。三すくみの関係からするとマンダより強いのかな？なんかこの人だけ神話の生き物みたいな生態してない？それ言ったらナメクジは三を吐かねえ。美獣より力ありそう。ペイン戦でナルトが九尾になった時も死なずにくっつき続けたナメクジ。でも怖かったって。死ぬかと思いましたで済ます勝湯様なんなんですか？暴走九尾の懐にいて無事でなんで割とその後もピンピンしてるんですか？カエルだって火吹かねえよ。カエル、ガマの油、火だろうしそこまで無理はない。柱間が契約してたとしたらフルサイズ勝湯口寄せできるんかな？単純計算で綱手の20倍のチャクラがあればいけるのでおそらくは。ナメクジだから下勝湯湯。のとまみこに包まれて耳元で囁かれたい。共産性。のとに溶かされてのとの栄養になる人生も悪くない。口がエッチすぎる。一重でそれってとんでもないモンスターじゃない？逆に完全体口寄せできたら大つつきすら小物扱いなのでは。なぜか弱き女に従順なのかなぞ。無屈激男に従順になりたいか？尻骨輪って溶かされて骨になりまくって地名になったのかな？六尾とナメクジかぶりしてるけど何か関係あるんだろうか？九尾チャクラ使えば全部呼び出せるかな？呼び出したら時間制限やたら長いしその辺も関係ありそう。なんでやたら人間に従順なんだろ？その割に人間サイドからも様付けで呼ばれてるし。全員100で来てくれてて多分来る来ないの主導権あっち持ってるぞ。嫌がったら来なさそう。呼び捨てと様付けで判断すると綱で勝湯桜の関係にあるようだから何らかの恩義があるのかも。勝湯様側からしたら人間なんてハムスターみたいなもんだよね。なるほど、それなら呼ばれたら来るし怒られたらごめんねするわ。もしハムスターに人間さんこっち来てくれませんかなんて言われたら絶対来ちゃうわ。飼ってるハムスターならタメ口でもいいけど脇のやつは敬語でいてほしい。バランス的にも合ってるな。ブンタもマンダもエロ仙人やオロチマルを同格扱いしてるのに勝湯だけ綱手に従順だから奥ゆかしい術も優しさに溢れている見た目は一番クソキモいけど。生態もかなりキモいぞ。本体は十尾よりもずっとでかくてそのスケールで地面を一瞬で溶かす酸を呼び動作なしで噴射してくる。勝湯様の契約はあっちが主導権上だよね。協力してあげましょうみたいな感じ。持ってる自然エネルギーをチャクラに変換して渡すって十尾もびっくりなことしてるよね。カエル仙人と蛇仙人はいるけど勝湯仙人もいるのかな。少なくともどっかで誰かが契約はしないとダメだからな。柱間はその可能性はなくはない。あいつはカエルと蛇ではないから。柱間がそれの可能性あるって考察されてるけど明言はされてないな。柱間はナメクジ仙人と羅生門仙人の二つが有力候補だったよね。基本的にかなり物腰穏やかなのに戦争編でオロチマル見た瞬間無言で溶かし殺そうとしてて怖かった。人間だってハムスターは可愛いするけどドブネズミは見つけ次第駆除するだろ。柱間はナメクジ仙人か羅生門仙人か柱間仙人のどれかって毎回議論になってるからな。今のところカエル仙人とヘビ仙人が出てきたけどその特徴が柱間にはないからナメクジか羅生門かは柱間の仙人になる。ナメクジ美獣と知り合いなのは間違いない。勝湯と修行して戦術下手だと体がナメクジっぽくなるんだろうな。ナメクジは私有動体で勝湯様は分裂できるから勝湯様同士で交尾して新たな勝湯様を生んで合体を繰り返してるんじゃないかと思ってる。むしろ善意に溢れているからこそオロチみたいな毒され下道はより一層許せないのでは。螺旋丸へ得する話で綱手が完全にオロチ丸殺すって覚悟決めたの知ってるしな。ミニ勝湯様からちょろっと3出されても顔とか胴に当たったら即死もんだよね。あの威力
まるでオロチマルが殺さなきゃいけない悪党みたいじゃん。そうだよ。殺せないから今の措置になってるだけで。それはそうリスクとデメリットでかすぎてできないってだけで。尻骨輪ってどうなってんだろうな。ほぼ勝湯様の体だろ。ヌメじゃなくて骨だよ、尻骨輪だよ。樹木が全部骨みたいなデザインで地面がヌメヌメすると思ったらナメクジの上でしたとかありそう。性格は可愛いけど巨大な一体からポコポコ分裂するのはさすがに気持ち悪かった。つまり敬語というより赤ちゃん言葉的な丁寧さだった？分裂はまあいいよ。良くないけどなんで液体状になるの？ナルスト4だと液体状態から自由自在に動くし、可愛い。でも勝湯様風邪ひくよね。風邪ひいたらくしゃみであのサンバラ巻くのやばい。勝湯様のいる世界って多分めちゃくちゃスケールでかいんだろうな。みんな好き勝手してる最終決戦で10分の1ってどうなっとんねん。桜ちゃん綱でのチャクラで10分の1だからな。人中力や柱魔ほどではないにしろ影クラスのチャクラタンクの二人がやってこれだからな。これで見た目のキモさが中和される。分裂したり合体してるところ超奇名。丸影指定と柱魔となるとと魚類で口寄せしたら3分の1くらいいけないかな。庇護する小動物として見ると綱では気まぐれで感情豊かなキャッツみたいで面白いやつかもしれん。白豪二人で10分の1なら普段綱でと桜が一人で呼んでるのは20分の1スケールでそのサイズでガマブンタとヤマンダと同格のサイズなのか。単純に20倍なら10尾よりさらにでかいナメクジ怪獣ってことになるな。まあ巨体でローリング以外は6尾以下のサンバラマクくらいだから。おっかねえ、本体絶対神数千獣よりでかいだろう。なんで人類の味方してくれてるんだろう。子猫が足元にすり寄って遊んでしてきたら無限に構うだろ。人間と契約しないと旋回から出られないとか。カエル母ちゃんがこの白金に食料調達に行ってたから任意ワープみたいな手段はありそう。ナメクジが同じ境遇かはわからない。多分ちゃんとお願いされたらチャクラあんまりない下人とか相手でも答えられる範囲で小さくなってきてくれそう。優しい。落ちこぼれショタと彼が唯一呼べた手のひらサイズの勝湯様をね、ショタの匂いがするな。勝湯様はナメクジ仙人なんだろ。こいつ特に何の脈絡もなくドロドロになって回復フィールドになったのが一番怖いよ。これ作中で一番ヤバい存在じゃない？殺せる気がしないんだけど。勝湯様とか雲隠れの島亀とか明らかに美獣関係なくやべえ生物いるよね。何この星。そりゃ柱魔という生物も存在するわけだからな。説得力がすごい。納得するしかねえな。テラフォーミング生物兵器が野生化したんじゃねえかな。人間もその可能性あったりしてな。カツユはトリコでいうスカイディアみたいな生態系なんやろな。カツユなん体重オールイ捕獲レベル6450。宇宙に惑星捕食者のオオツツキがいるような世界だから惑星も外来種に対抗できるような強力な生態系を構築して対抗してる可能性はある。声がエッチだったような。いいだろ？ CV のトマミコだぜ。ペイン戦のナルト暴走終了後のプハー。死ぬかと思いましたってセリフで俺は死んだぜ。わかるわ。実際勝湯様ってヌメヌメしてんのかな？もしヌメヌメしててあんなエッチな声ならもうエロじゃん。ヌメヌメでエッチ現代遊戯王の魔合体デッキみたいやね。勝湯様にクソカワボイス当てたのは正解だよな。あの見た目をカバーするにはノトさんくらいの萌え力がいる。原作の方であれがここに張り付いてる絵面はぶっちゃけ軽いホラーだったし。あれの10倍って考えると尻骨輪勝湯様でいっぱいいっぱいなんだろうか。他のナメクジ存在しないのかな。全ての集合体が勝湯様で人格思考共有してる感じだろうか。謎生物すぎる。いくら分裂しようと一つの思念体だから他者との関わりが希薄なのが寂しくて綱でや桜と口寄せ契約してくれてるのかと想像するとめちゃくちゃ可愛い。逆に一部呼び出しってなんだよ。丸ごと呼び出されて死んだマンダ君がバカみたいじゃないですか。マンダ様は勝湯様と違って分裂できないから。マンダが死んで三すくみじゃなくなったことに気づいてガマ親分から逃げ出す勝湯様かわいい。でも多分、妙気山全員で向かっても食べきれないよね。羅生門の里はわかるが、羅生門仙人。羅生門の里も十分に意味不明だからな。もしかして口寄せ羅生門って、仙人化に失敗して門になってしまった仙人たちなのでは？
あーら証文作ってる里があるよりは仙人への失敗がま仙人修行の失敗の石像化の方がありそうだな。羅生門仙人ってなんだよ。羅生門は口寄せ生物だから戦術使う羅生門もいるって話。別に口寄せ動物すべてに仙人がいるとは明言されてないぞ。そもそも羅生門が生物なのかもわからんし。でも召喚方法は武器口寄せじゃなくて動物口寄せの方なんだよな。生きてんのかあれ。皆さんは終盤の綱手と桜ちゃんの二人がかりでも本体の10分の1しか呼び出せない勝湯様おかしくないについてどう思いましたか？コメント欄で教えてください。チャンネル登録もよろしくお願いします。